ペドラホルカはピレネーサンムヤク東部の山。スペインカタルーニャ州バルゲダー群に位置する。二つの両線が暗部で結ばれた特異な形状に加えて、どの山や両線とも接続していないように見えることで、カタルーニャ州で最も有名で象徴的な山の一つとなった。頂上部が平らな二つの両線が暗部で結ばれたかなり特異な形状をしている。 標高が高い方の稜線は2506.4メートルのプリエゴ・スペリオールであり、低い方の稜線は2496.4メートルのアル・カルダレールである。プリエゴ・インフェリオールと呼ばれる2444.8メートルの稜線もあり、アンフルカドゥーラと呼ばれる暗部の標高は2356.2メートルである。ペドラ・ホルカはカディモイシェロ自然公園に含まれる。 カタルーニャ州政府によって、ナチュラルサイトオブナショナルインタレストに指定されている。ペドラフォルカに、最も近い村は、ゴスルトサルデスである。ペドラフォルカの山頂は、リーダ県とバルセロナ県の県境に位置するだけでなく、両自治体の自治体協会にも位置する。カタルーニャ州では2県にまたがって存在する、クマルカがあり、両自治体は所属する県が異なるにもかかわらず揃って、 バルゲダー軍に属している。ペドラフォルカは、ムンサラットやカニ号とともに、カタルーニャ地方を象徴する山である。バルダゲー軍の紋章やロゴなどには、ペドラフォルカの得意な山体が使用されており、ハイカーやロッククライマーに人気のある目的地である。ありがとうございます。